サンレーモはイタリア共和国リグーリア州インペリア県にある人口約5万人の基礎自治体。リグーリア海岸の港湾都市、観光都市であり、インペリア県最大の人口を有するコムーネである。サンレモ音楽祭をはじめとする様々なイベントの舞台として知られる。サンレモの公式の綴りはサンレーモである。この町の守護聖人であるジェノバの聖ロムルスの地元、 リグリア語の発音を示したものである。日本語ではサンレモまたはサンレモと転記される。1924年に当時の市長がサンリモという綴りを導入し、ファシスト等政権機には公式文書で使用された。当時のサンリモという表記は現在でも道路標識や観光情報に残っていることがあり、英語の文書でも見られることがある。日本語でも その翻訳として、サンデモという表記が使われることがある。インペリア県東南部、地中海に面したリグーリア海岸の都市で、県とインペリアから西南西へ約2 2トルモナコから東北東へ約3 0トル、州都ジェノバから西南へ1 1 3トルの距離に位置する。インペリア県外略図隣接コムーネ隣接する、コムーネは以下の通り、 イタリアの地震リスク階級では2に分類される。サンデーモには以下の分離集落がある。この町は古くからけ花の栽培が盛んである。毎年元日に開催されるウィーンフィルハーモニー還元楽団のニューイヤーコンサートにはサンデーモから花が贈られ、ウィーン楽友協会の大ホールを飾る。ポピュラー音楽の音楽祭、サンデーモ音楽祭で知られる。 サンレモ音楽祭は1951年より毎年開催されている。自転車ロードレースのワンデーレースであるミラノサンレモのゴールとなる都市である。ゴール地点は市内のローマ通りである。このほか、ラリーのラリーサンレモは1973年から2003年まで世界ラリー選手権の一戦に組み込まれていた。ありがとうございます。